ちは。生きているうちに楽しいことを好きなことを、同世代応援 YouTuber かずみんです。昨日もうイベントから帰ってきてすっかりね寝落ちてしまって、で寝落ちる前にショート動画だけやっぱり上げなきゃと思って、一応ね毎日の更新をやろうと決めたので、ショート動画を上げさせていただいてます。昨日の、ミニマム&ドールズマルシェですね、その様子をショート動画で一部だけ上げさせていただいてます。それから、昨日ね本当はやっぱりこうほん、練習して、普通に動画を上げようと思ってて、朝オープニングとかね撮ってたんですけれども、それせっかく撮ったので、今日はね2本立てで撮ろうと思います。先に、動画にアップするのは昨日の、動画編集するはずだったということで、日にちとかねちょっとズレがありますけれどもご了承ください。で今日は、この後天気がねこんな感じでいいので、外にねちょこちょこっとこう寒さの強いものを出していこうかなと思って整頓をしております。でその様子をねまた出した感じとか、こんな感じのものを出しましたよっていう感じのものをまた紹介していきたいと思いますので、じゃあこの後ねまた編集しますのでご覧ください。はい、なごみさん覗いてます。ただね、3分の1ぐらいかな、いや4分の1かな、4分の1ぐらい今日は外に運べました。すっごいいいお天気です。最近ねずっと雪雨が多かったので、今日はねいいお天気になってよかったです。お水やりも済ませました。こんな感じでここねセダム結構育ってきているので、そうですね3月入ったらってもうね多分あさってぐらいに3月になると思うんですけど、3月入ってすぐにしっかりとしたセダムの花壇にしたいと思います。まだね、こっちの方にも余裕があります。外で地植えでねできるような、セダムとか、ケペリアなどあったら調べてね地植えとかいろいろ実験してね植えていきたいと思います。でね、今日ちょっと天気がいいのでちょっと直射日光がね当たらないように不織布かけてます。はい、昨日の出店していた、箱庭と寄せ植えですね、こんな感じでちょっと光が当たるぐらい、こんな感じで可愛い寄せ箱庭とチェアのね寄せ植えができています。まだね、今週末もまたね同じところでイベントが日曜日にあるので、その時にも持っていきたいと思います。こちらは以前、苗の方を整理したですね、名前のないトロピカルガーデンさんから購入した、ミニ苗セットとかをね一気にこう寄せ植えをし直したやつですね。で、ちょんぱしたやつとか、葉っぱ半端になったやつとかもちょっと植わってますけど、こっちは葉出しになります。いろいろなところでね、いろいろバラバラとこう葉出ししてやったので、ちょこちょこっと出ているものや、出ていないものも含めて、もう一度葉出しをね、し直しました。で、中にあったやつが、この辺かな。はい。この辺がね、室内にあったものです。一応、まあ、今言ったみたいにこのね直射日光当たらないように不織布をかけてあります。本当はね曇りの時から徐々に出すといいんですけれども、で晩は冷たいと思います。まだマイナスになることはないと思うんですけどね、昨日一昨日あたりはまだ雪も降ってたので、はい、この辺は出してきたやつですね。今さっきもあちらの方もこっちも出したものですね、出したものでないものもあるんですけれども、でも雪の時も凍傷も起こさずに元気に育ってるかと思います。ここはもうポイポイ花壇みたいなものですね、ポイポイトレーですね、ポイポイトレーとパープルヘイズのバラバラ巻きですね。でここら辺も去年増やそうと思ってポットに植えた苗なんかですね。でここが室内に置いていた
増やそうと思ってたりとか、メルカリで購入したやつで、まあ、元気に育っているものをまとめて植えました。もうこの辺は寄せ植え用のセダムとか、寄せ植えをして、もう粉々になってしまったあのセダムですね。もうゴミかと思うようなものをね、こういう風にあの植木鉢にばらまいておくと意外に出てくるものです。はい、あのセダムはね、やっぱり育てやすいというか、エケベリアよりも気は使わずにできるかなと思います。ヒメシブレイのこうばらまき葉差しですね、差してはないんです、もうばらまいただけです。ドンにしようと思ってメルカリでね、このなんていうかな、バラバラとした葉っぱだけ購入したんですよ。何枚ぐらいだったかな。でもね、ほとんどやっぱり出ますね。でちっちゃいこんな感じでね、これもずっと外、1月ぐらいからずっと外ですね。あ、違う、これ中に入れてない、これ中に入れてないです。ずっとあのハウスの中ですね、このミニ温室の中にずっと入れてました。だから10月か11月にバラバラと巻いて、雪の間もこのミニハウスの中で育ててたので、やっぱ姫秀麗はね、あの元気に育ちますね。あのね、朝からこのね、用意をしていたら脇腹かな、あのね、以前自分の体重でね、寝返りを打った時に自分の体重でクキッと、多分ヒビかな、肋骨にね、ヒビが入ってね、動けなくなったことがあって、で今回も今日ちょっとこの重くはないんですけど、このトレイをやっぱり持ち上げたりとかしてた時に、自分の体がちょっと疲れてたのか、ひねったんでしょうね、突然ねクキッて言ったんですよ。でそこからね、脇腹がねちょっと痛いんです。で今日のことやから、きっとね以前みたいに徐々に痛くなってくるんじゃないかなと思うんですけど、また週末ねイベントがあるので、あのぜひ直したいと思ってるんですけど、めぐみさん、日向ぼっこ中ですね。猫に荒らされた、にゃごみさんに荒らされた多肉は11月でした。で3ヶ月よく我慢したよね。日向ぼっこの場所は猫ちゃんにね返したいと思います。もうじき帰ってくるよ。よかったね。またこの場所はまだちょっと寒さに弱いものを置いとくだけで、ここ、3月の初めぐらいまでには全部外に出して、で、まあ、お天気のいい時にハウスをねもうちょっとしたら続行させていただき行きたいと思います。もう今日明日中ぐらいにスクリュースコップ購入しますので、またねハウスの方の、建てる動画は少しずつですがアップしていきたいと思います。ここね、目の前にあるのね、クリスペットビューティーなんですよ。ずっと中にあるんですけど、枯れもせず強く育っております。というわけで、明日がもう2月の終わりなんですよね。明日28日で、まあ、最終2月ね、もう終わってしまいます。で、明後日から3月です。ね、徐々に暖かくなって、多肉には育てやすい時期がやってくるので、これからね、皆さんも増やしたりね、購入したりして頑張って行きましょう、一緒に。はい、まだまだね、私もこれから増やしたりとか育てたりとかするので、本当にね、10年20年とか育てたる人よりは知識もね少ないんですけれども、初心者の皆さんと一緒に、勉強していきたいと思いますので、こういうところどう思うとか、こんなことをしてるんですけどどうでしょうかねみたいな感じなことがね、あったらぜひね、またコメントいただきたいと思います。また忙しい日々も続くんですけれども、ショート動画だったり普通の編集動画だったりしますけれども、見ていただけたらと思います。今日は私、そしたら今日ここまでになります。ありがとうございました。バイバーイ。